今日はですね、私がキャンプを行くときに、冬仕様となりますけど、自分のためにちょっと備忘録で、どんな道具を、まあ、この冬持ってっているのかっていったことをまとめたいと思いまして、ちょっと動画にまとめてみます。まあほぼほぼ全部今ここに広げた状態なんですけど、ちょっと一つずつ話をしていきたいなと思います。ザックですね。3年ほど前かなに購入したザックです。オスプレイですね。オスプレイのアトモス 65AG というシリーズのものです。もうすでに、製造はしてません。販売してません。私もこれ実際に中古で、どうしてもこの色と、まあ、この形が気に入ったものですから、確かその当時メルカリで買いました。今も非常に気に入っておりますので、ずっとこれを愛用しています。まあ特徴といっても特に何か特徴があるわけじゃないですけど、まあ、これだけドーンと入れることができて、ここで縛ることができる、まあ耳をちょっと入れることができる、まあ、これを全てってわけではないですけど、まあ、ほとんどのものが大体入りますので、これ一つでザックでいけるという状態を作ってキャンプに行ってるというですね。非常に色合いとか気に入ってましたですね。使い勝手も非常にいいと。このクーラーボックスをいつも片手に持ってきます。AO クーラーですね。確か12リッター。私の他の動画の方にも紹介させてもらってますけど、このソフトクーラーですね。ソフトクーラーを使ってます。大抵ビールの缶を5、6缶入れて、あともう一種類ぐらいのお酒を入れて、あと食材入れて、まあ夏とかだと氷を入れたりなんかするんですけど、冬ですよね。もう、これだけで。ビールの缶入れていくだけで十分冷えますんで、これでいきます。で、この中のここにサイドにポケットがついてるので、このサイドポケットの中に、今ちょっとここに隠れちゃったんですけど、ここにあるちょっとカトラリー系っていうんですかね、これらを入れていってます。紹介させてもらうと、まな板ですね。ベルモントのまな板です。まあ、ちょっと大きめに開くというものになっているので、非常に料理はしやすいです。はい。これが、網ですね。チタンの網です。チタンできた。非常に丈夫ですんでね、型崩れなかなかしないので、まあ、一つ持っていけば、まあ、よく皆さん100均とかでね、買われて、それを使い回ししていると、まあ、次新しいのを購入するなんてことをやってみえるんですけども、私はもうこのチタンの、網でね、焼き網で全部賄っています。で、これを入れていきます。まあ、歯ブラシとか、歯磨き粉ですね。これも一緒に、この中に入れていきます。で、まあ、この季節、鍋をやることが多いので、でいわゆるレードルですね。レードルで、これを必ず炊いて持っていくことが多いです。この中に入れて持っていきます。そしてあとは、まあスプーン類って感じですね。スプーン類でこいつを持ってます。これ100均で買って、ここに穴開けて火も通しただけです。はい、で、まあ、あとは、まあ、焼き物やったりとかするときの、まあ、菜箸ですね。これスノーピークです。スノーピークのやつなんで、ここを
まあ、どうしても転がっていっちゃうというところがあったんで、ここに紐で通してるだけなんですけど、まあ、これぐらいの長さだと比較的こう暑さをしのげれるので、このスノーピークずっと愛用してます。で、ベルモントのハッシーですね、ここクリクリクリっと外して、まあこうつなげるという代物のものです。まあ最近これずっと、食事の時にはこの箸を使って食べているという状態なんですけど、やっぱこれ欠点がありまして、どうしても転がっていくんですね。コロコロコロと転がっていってしまうんで、まあ、そこだけがちょっと難点かなと思ってますけど、これも非常に気に入って使ってます、ベルモント。はい、順番にお話をさせていただくと、まあこれからですね、はい、バンドックのソロドームです。これはアマゾンが限定で、出した色のものです。グリーン色っていうんですかね、いわゆるオリーブ色ってやつなんですけど、もう今アマゾンの方では販売はされてないです。このソロドーム、まあ、基本的には春夏秋ぐらいの仕様なんですけど、私は冬でも十分使える。インナーがもうフルメッシュっていう状態なんですけど、そんなにも寒いと感じる今は感じはしないので、非常にコンパクト、そんなちっちゃくなりますのでね、ちょうどザックの一番下に放り込むことができますので、これを基本愛用してます。まあ時折、ハンモックにしたり、あとタープ泊にしたりする時がありますが、これを基本的には私は使ってます。非常にお気に入ってますね。はい、そして、まあ寝る用のことを考えた方がいいということで、これですね、サーモアレスト、ネオエア X サーモです。R 値っていうのがあって、まあ、どれだけ、寒さを遮断するのかっていう数値があるんですけども、これ確か 6.9、 私が多分知る限りで一番最高の数値を叩き出していると思います。本当にこれいいです。私比較的寒がりなんですけど、ちょっとお値段張るんですけどね、これを買って本当にこれは良かったなと思ってます。もう寒いって思ったことがほぼないです。下からの地面からの冷気っていうのが一番寒さに応えるんですけど、これはほぼほぼもうほぼシャットダウンしてくれます。であとこの中には枕ですね、枕も一緒に重ねて入れていると、エアマットになります。これを使っています。で、そういう意味でいくと、ここにもサーマレストの Z ライトですね。まあおなじみなのかもしれません。結構よく皆さん使われているんです。私は短いものを使ってます。これは寝る前にテントの、まあ、インナーの下に引いて、その上に先ほどのサーモアレストの X サーモを引いて寝てるという形です。これ自身も 2.1 の R 値ありますから、まあ、トータルでいくと、9ですかね、 9.0 っていうR 値足せばいいものなのかどうなのかちょっとわからないんですけど、もうこれをも使って、寒さをしのいでいるということです。で、寝るとき以外は、椅子代わりです。まあ、私、あぐらをかいて、地べたで、焚き火をするっていうことが多いので、まあ、これを、こういう感じにして、で、なかなかこう、地べたで座るだけっていうわけにはいかないので、私の場合は、このキャプテンスタッフの、背もたれがついている座椅子ですね。こいつを使って、その上に、これを引いて座ってます。
まあ、冬なんか地べた走ってると当然地熱ですよね、冷気出てきますので、まあ、これを引いて、その熱もシャットダウンしているというところですね。まあ、他の動画かなんかで使っているところ結構あっておりますね。それで確認していただくといいかもしれません。これ非常に私の気に入っている椅子です。まあ、あとこれとよく併用しているのが、雨降るかもしれないなという時には、ヘリノックスの、グランドチェアですね。こちらの方を使ってます。またどこかでご紹介できればと思うんですけど。はい。これを使ってます。で、ちょっと話し飛びましたが、もう一つ寝袋ですね。寝袋は、今これちょっと違うメーカーの、ものを使ってるんですけども、ヨゴトっていうコンプレッションですね。これで縮めてるんですが、もともとこれの中身はナンガです。ナンガのオーロラ、600っていうのを使ってます。もともとは、ネットショップやって見える山系さんっていうのが、ナンガさんとコラボをして作った、寝袋になります。まあ、600ありますんでね。しかも、まあ、オーロラですんで、防水も表面効いてますし、比較的これで、秋過ぎ、冬入るぐらいまでは十分。耐えれかなと思います。でももう寒い冬はもうこれだけではもう全然全く私はちょっと寒がりなので耐えれなくなる時があるので、これに、これユニクロの袋に入れてますが、中身はネイチャーハイクのパンツ、ダウンパンツですね。800フィルパワーだったかなのダウンパンツと、あと、まあ、ユニクロのウルトラライトダウンの、何ですかね。直帰みたいになったやつ。そのダウンを、寝るときには着て、で、その着た状態でダウン、寝袋に入って寝ます。で、それでもやっぱりどうしても足元が寒いっていうケースがあるので、この冬の時期は、まあ、湯たんぽですね。まあ、これアマゾンで買ったんですけど、確か2つで800円ぐらいかなんかで買ったような覚えがありますが、この湯たんぽを、足元に入れて、足元あったかくして寝るということをしてます。で、まあ、どうしても寒いなという時には、これ、モンベルの、インナーですね。インナーを入れて寝る時があります。で、それでも寒い時は、ナンガの上にブランケットですけどね、このブランケットを上からかけて、寝るという状態を作ります。はい。あと、まあ、こちらにあるのは、まあ、これ着替えですね。まあ、その大して入ってません。それこそ下着ぐるぐらいなもんです。まあ、あと寝るときにちょっと頭寒いといけないで帽子を、持ってったりなんかしています。はい。で、あとはまあ、ここにあります。これ軍用の、いわゆるグランドシートなんですけど、このグランドシートを2枚持ってってますね。ここにあるんですけど、もう1枚、2枚使って、1枚はテントの、グランドシート。テントに、を引いたその下にグランドシートで、自分が地べたに座るところにもう1枚グランドシートという仕様を使っています。でそなおかつその上に、オレゴニアンキャンパーですね。これは、一番ちっちゃいやつです。 S というやつなんですけど、これを引いて、その上に、先ほどのキャプテンスタックの椅子を置いて座ってます。でここにここに、これ100均で買った、いわゆる、これも銀マットなんですけど、2枚なんですけど、これはテントの中の、一番下の、インナーのその上にですね、これを引きます。まあ、
神経質なところはあるんですけど、エアマットに穴が開くのはやっぱり嫌なので、その辺をカバーするためにこれを、使って、下に引いて、この上に、サーマレストの Z ライトを引いて、で、エアマット引いてっていう形で寝てます。はい。まあ、そこまでしなくてもいいのかもしれませんが、そんな形で寝てます。で、あとはまあ、これはいわゆるランドリーバッグって言われるものですね。軍用のランドリーバッグ。一番大きいやつなんですけど、まあ、これはいろいろと使えます。焚き火用のちっちゃなキーをこの中に入れて、持ってきたりだったりとか、チェアに引いて、使ってみたりだったりとか、まあ、これはいろいろと使い勝手もありますし、最悪この中にぶっ込んで、車にボンと放り込んで帰ってきちゃうなって時もあります。はい。で、あとは、まあ、焚き火道具ですね。最近はお気に入りなのはこの、忍者ファイヤースタンドソロというやつです。バゴワークスの、焚き火台ですね。最近これ気に入ってて、これをずっと使ってます。で、この焚き火台と。で、あと、まあ、五徳を持ってきます。これ非常に軽いです。60グラムぐらいの五徳なんですけど、直火をやれるとこだと直火なるべくしたいなって思いますんで、この五徳を使って、料理をしたりとかするのに使うものです。で、当然、直火なんかやるとかっていう話になりますと、スコップとかがいるので、スコップを持ってきます。ちょっと汚いですけどね。はい。スコップを持ってきますね。スコップです。はい。そして、当然、薪なんかを拾ったりしなきゃいけないので、今はこのサムライですね。330の大きさの刃渡りのサムライ。これを使って、薪の切り出しなんかをしてます。で、まあ、枝張り、それから薪をもう少し細かくしたりとか、フェザースティックもこれできるんですけど、グレーフォッシュですね、ミニハチェット、まあ、こいつを、使います。で、あとはまあ、ペオゴニアですね。まあ、焚き火の火いじりをするのに、まあ、雰囲気もありますけど、一回重いんですけど、雰囲気もあるので、こいつ。そしてあとは、皮膚希望ですね。これはもう100均のものを使ってます。最近これ60センチぐらいの長さのものなんですけど、100均で売ってるやつ使ってます。結構消耗品ですね。だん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 使ってるとですね、この辺のジョイントの部分が、やぐくなるっていうか、柔らかくなってきて、どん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 、まあ、汚い話ですけど、椿が溜まってきて、そこから垂れてくるんですね。で、ふにゃふにゃになってって、まあ、踏んだりなんかしたりして、で、折れたりなんかしますんで、まあ、消耗品ということで、大抵2本ぐらいいつも持ってます。はい、であとは、まあ、調理用のナイフを持っていくということと、あと、まあ、ダイヤモンドですけどね、シャープナーを一応持っていってます。まあ、切れ味が悪いときにはこれ。いうところですね。で、あとは、まあ、当然その薪を拾ったり熱いものを触ったりということで使う革手袋、これグリップスワーニーなんですけど、グリップスワーニーがドベルグさんという、まあ、ガレージブランドになりますけどね、そことコラボレーションして作った、革手袋です。これも非常に気に入って、だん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 手に馴染んできてましてね、非常に使い勝手がいいものになってます。はい。で、あとはまあ皆さんご存知だと思いますけども、外のフィールドホッパーテーブルですね。まあ開閉が非常に簡単、しまうのも簡単、開くのも簡単、しまうのも簡単ということで、ちょっと最近重いかなと思ってますけど、
まあ、非常に開閉が楽だっていうことがあるので、まあ、いつも持っていってます。はい。で、あとは、まあ、花紙ですね。鼻水、私、ちょっと鼻炎のところもあったりするので、これに入れて、トイレットペーパーをこの中に入れて持っていってます。はい。で、あともう一つは、まあ、アルコール消毒用ですね。まあ、食器拭いたりとか、そういった用に、アルコールの除菌、100均で売ってる、まあ、これセリアで買ったやつですけど、100均で、こういったものを一セット大抵持っています。はい。そして、あとは、まあ、水類ですよね。お水なんか、まあ、私、川辺で野営することが多いので、このセットを持って行ってます。これ、カタダインってやつなんですけど、本当はこれ別で、1リッター用のということで、この、ハイドロパックっていうメーカーの、ものがくっついてたんですけど、ちょっとやわくてですね、すぐ破れてしまったので、で、とはいつつも、この上の浄水のところの部分っていうのは、何回だったかちょっと忘れましたけど、1000回分ぐらいは、使えるということなので、同じメーカーのハイドロパックのですね、2リッター用のものを買いました。まあこれちょうどここにぴったり合いますんで、まあ川で水を汲んできて、まあこの2リッターで、まあ大体1泊十分。まあ最近鍋やることが多いんで2、3回、汲みに行くことはあるんですけど、まあ夏なんかですと、大抵これ1杯分ぐらい済む感じかなと思う。まあ、これを持っています。はい。で、あとはクッカーですね。で、このクッカーについてはまあこんな袋の中に入れてますが、先ほどもお話しした通りに、まあ冬は鍋やることが多いので、ちょっと大きめのダグっていう、いわゆるビリーカンですね。これは、サイズは M です。M のものをクッカーとして持っているということと、あとこれキャプテンスタックの、フライパンですね。16センチだったかな。16センチのものです。ちょうどこれぴったり、ここに合うので、こいつをフライパンとして持っています。で、あとはまあ、実はこのフライパンの上に蓋としてちょうど使える100均のがあったので、これも一緒に持って行ってます。まあ野菜切ったりなんかして、ここに野菜分けたりなんかするときに使ったりとかするので、ちょうど大きさとしていいので、これも持って行ってます。で、このビリカの中身ですけど、これですね。これブランド名ちょっと忘れちゃったんで、また後で書いときますけど、これをシェラカップのような位置づけで使ってます。で、場合によっては、これ蓋付きなんですけど、まあ、この2つ小皿があるんですが、この1つの小皿が、そこにぴったり合うようになっているので、お米を炊いたりします。まあ、1合は炊けないんですけど、半合ぐらい、ちょっと一口欲しいなぐらいの時に炊けるので、まあ、これを使ってお米を炊いたり。時折します。で、あとはまあシェラカップの代わりということですね。で、この中身が、スタッキングしてあるんですが、やかんがこの中に入ってます。はい。で、この使ってるこのクッカーは、スノーピークです。スノーピークのクッカーを一つ余分に持ってってます。今はですね、どちらかというと、日本酒を飲むことが多いので、これ、熱燗用の、名前なんて言ったっけな。チロリですかね。チロリなんですけど、まあ、ここに日本酒入れて、お水入れて、で火にかけて、熱燗にするっていうように、そいつを持ってってます。はい。そして、やかんですね。まあ、お茶飲んだり、まあ、お湯沸かすということですけど、コーヒー飲んだりとかっていう時に使う
夜間です。トランギアですね、ステンレスノブケトル 0.6 リットル、まあ 0.6 リットルあると十分かなというところですね。一人用であれば十分かなと。でこの中に入れているのが、これですね、エヴァニューのチタンのデミタスカップって言われるんです。220ミリリットルだったかな、満タンで。はい、これも最近よく使ってます。お気に入りですね。ちょうどそのスタッキングするのにいいので、この中に入るので、こんな形でスタッキングして放り込んで入れて、まあこれで先ほどの袋に包んで持っていけるという状態です。はい、であとは明かりですね。まあ、まずは雰囲気って話になりますが、これはこの中にランタンが入ってます。100均の袋に入れてますけども、これはあの、まあ、灯油を入れたりとか、また名前忘れちゃった、専用のですね、オイルですね。で、これはあのお笑い芸人の、ヤマトさんが販売されたヤマトランタンです。正直灯油を入れると結構トラブルになるので、ちょっと名前忘れましたがコメント入れておきますけど、専用の灯油、オイルを使った方があのトラブルは少ないです。容量がそんなたくさん入るわけじゃないので、8時間満タンにして8時間もつかなぐらいなんですけど、まあ、十分夜はこれで過ごせるので、これを持っていくことが比較的多いです。まあ、あとランタンは 3,4 種類ありますのでね、その時の気分によって変えていきます。はい。で、あとは、まあ、これ明かりにもなるんですけども、いわゆる受電用の受電器ですね。まあ、撮影用のカメラの充電だったりとか、まあ愛用している LED ですけども、このいわゆる LED ランタンというんですかね、まあ、こういったものの充電に使ってます。もうだいぶちょっと色がくすんできちゃいましたけど、これですね。はい、そして、次に紹介するのがこの袋の中身なんですが、この袋の中身はもういろんなものが入ってます。着火系のものですね。これは、まあ、私手作りでやるんですけど、チャークロスを入れてます。であとこれは先ほどのエアマットのエアを入れるやつですね。まあ、ライトにもなるんですけども、 LED の、あ、これ空気入れれます。でライトになります。3段階ですね。結構明るいですね。これを持っていってます。で、そしてあとは、これは石、火打ち石用の石ですね。石を入れていってます。あと、これは、焚き火をしたときに、こういったビリー缶、を釣りしたりするものですね。はい、トライポットを、まあ、木かなんかで作って、でそこから吊るしたりするものになります。あとは着火系の話になりますが、松だったりですとか、まあ本当に困った時には着火剤として使うもの、あとまあ、これは外のやつね、ライター、また名前書いておきますが、これ、ネットの販売メーカーのナチュラムさんとコラボした外さんが作られたやつです。これもよく愛用します。であと、火打ち石のやつですね、これと。あと、これ
です。ファイヤースターターです。結構ごつい、結構長さ大きいやつなんですけど、こいつを使います。で、あとなぜか、この中に、調味料っていうんですかね、醤油だったりとか、塩コショウ、オイル系、そういったものを、まあ、こんな形でまとめて、持ってきています。はい。で、持ってきてですね。で、最後になりますけど、これです。これも、Amazon で買った上の部分の袋の部分だけですね。袋の部分だけ買いました。で、あとはもう自分で必要なものということで、虫刺され用の金管とか包帯とかバンドエイド、マッチ、薬、それから風邪薬、あと火傷した時用の薬だったりとか傷薬で、あとは消毒ですね。で、あとハサミとか爪切りも入ってます。まあ、ちょっとした怪我をしたときには、まあ、すぐ使えるようにということで、ここにまとめて、持ってっているということですね。ここにもちょっと用意しといた方がいいのかなと思います。はい、大体ざっと紹介をさせてもらいました。まあ、これだけのものをザックに入れて、もしくはクーラーボックス、ソフトクーラーボックスの中に入れて、で、引っ掛けれるものはザックに引っ掛けて、で、それでいつもキャンプに行ってるということですね。はい。この冬は主にこういった、中身で、キャンプに行ってましたので、私自身の、備忘録というところもあってまとめさせてもらいました。皆さんもご参考になればといったところでしょうか。ちょっとまだ私としては荷物はまだ多い方かなって思ってて、もう少しなんか少なくできないんだろうかと思ってますけど、はい、こんな量で、毎回キャンプをやってると。あともう一つ忘れてました。あとはもうこれもほぼ使わないです。が、こういったもしもみたいな時に使えるものも持ってってますし、あとライターですね。これお気に入りです。私の大変お気に入りのライターですね。イムコのライターです。で、これは、塩です。野営することが多いもんですからね。山の神様じゃないですけど、感謝ということで、塩を巻いて、キャンプ入ることが私はほとんど毎回そうしてますので、お塩を持っていってるということです。はい、こんな内容になります。参考になればなということと、私自身の覚えとして、動画にしてみました。以上です。